よね。サヨナラの押し出しデッドボール。近藤選手、そして岡選手の2人です。まず近藤さんから伺いましょう。この結末は予想してましたか？いやでも9回までに、いい流れで攻撃できてたんで、もうサヨナラするにはこの回しかないかなと思って、チーム全員で行って結果が良かったかなと思います。まあ本当にツーストライクを追い込まれてたんで、結果的にはホッとしています。足は大丈夫ですか？まだ痛いです。まあそれにしましても、チームとしては今シーズン初めてのサヨナラ勝ち、いろんな意味で今日の勝利大きな意味があったんじゃないかと思うんですが、こういう接戦をピッチの方もしっかり粘り強く投げていましたし、岡さんもいいところで打ってくれて、こういう接戦をしっかりものにできたっていうのは本当にチームにとっては大きいと思います。リードしていていかがでした？勘弁して。もう本当にもう鍵谷さんのボールも来てましたし、やめて鍵谷さん信じて、リードできました。本当に投手陣がですね、今日1試合よく頑張ったんじゃないかと思います。そうですね、本当に、皆さんいいボール来てましたし、守備の課題も助けられて、いい試合ができたかなと思います。それでは2人とも重川選手にも伺いましょう。8回の同点タイムリー、それまでの2打席を抑えられていた中でのあのタイムリー、ご自身でいかがでしたか？そうですね、前の2打席、まあ、特にバントを失敗した次の回に点を取らせた、ね、あの時はあの場面ランナーを返したいなと思ってました。ご自身の頭の中にはどんなボールのイメージだったんですか？そうですね、もうとにかくピッチャーの人に向かっていくだけっていう気持ちで打っていきました。そうですね、守備からいい流れができたと思うので、まあ、よかったかと思います。今シーズンのファイターズを象徴する若いお二人にヒーローインタビューにお越しいただきました。今日の勝ちでまた勝ち越しが7つ、まだ4月残り試合4試合あります。この4月が終わったところで2桁の勝ち越しというところも見える中で残り4試合になります。お二方にこの4月残りに向けた抱負をそれぞれ語っていただきます。まず近藤さんお願いします。はい、今日も熱い応援ありがとうございました。これからもう首位を譲らずに過ごしていければいいと思います。応援よろしくお願いします。皆さんの声援がとても力になりました。明日からの試合も頑張っていきたいと思うので応援よろしくお願いします。